みになってきたぞ。いい焼き加減だ。カマキリと会話してんの、ブラボー。シェフ、ポーズに意味はあるんですか？これは一つの流れのリズムでして、あえて無駄な動きをどういうふうにつけるか、振り付けるかな、それがパフォーマンスだというふうに認識しておりますので、こういう練習をらしさを強調するには必要かなというふうに思うわけです。なるほど。料理もエンターテインメントってことかな。これが理想のやったミディアムレア状態でございます。いやー、これはたまりませんね。こちらのソースかわはいい。ステーキソースですが、こちらのソースをつけながらお召し上がりくださいませ。では、しょうちゃんかわいい？カマキリさん。柔らかくて肉の旨味があって期待を裏切らない極上の美味しさだ。お肉自体の繊維はエイジングによってほぐれて柔らかくなる。だからタンパク質がアミノ酸がどんどん高くなってで美味しさを感じるようになる。へえ、最高の素材を使ってるんだ。またこのソースがステどうするーロコちゃん。キによく合いますね。一見バターのように見えますのですが、お醤油をクリーム状に仕立てた怒ってるカマキリ。怒ってないね。ソースお食事の方でございます。もう逃がしてあげていい？白いの